Hello, 皆さん、こんにちは。エンディです。学ぶ関東語なんですが、今日はこのほ、学ぶの関東語について練習しましょう。OK。まず、これ、ほ、学ぶ、勉強する。例えば、私は英語を学ぶ。この例で、我学英文。我学英文。我は私。学学ぶ。この動詞は大文の真ん中ですね。最後の目的語は英語、英文、後ろです。で、普通英語同じで、主語、動詞、目的語。我、主語。学、動詞。英文、目的語。I study English の感じで、我学英文。例えば、私はフランス語を学びます。我学法文。我学法文。私は広東語を学びます。我学廣東話。我學廣東話。OK ですか？もし学ばない、勉強しないの場合は、学の前に入れます。例えば、ドイツ語を学びません。我學 I don't learn, I don't study の感じで、我學德文。我學德文。スペイン語を学びません。我學西班牙文。我學西班牙文。OK ですか？もし勉強しますか？あなた学びますか？你學この學は学びますかの感じですね。このあは大質問やるとき使います。例えば、英語学びますか？你學英文啊？你學英文啊？あなた、関東語学びますか？你學廣東話啊？你學廣東話啊？これ OK ですか？ OK。これは別の動詞で講は話すですね。例えば、英語話しますか？你可唔可以可唔可以はだいたいできる、できますかの感じですね。可唔可以できる、できますかの感じで。你可唔可以講は話す。英語話すことできますか？英語話せますか？你可唔可以講英文啊？広東語を話せますか？你可唔可以講廣東話啊？もし Yes の場合は可以。もしできないの場合は唔可以。OK、いろいろな言葉勉強しましょう。まず、広東語、廣東話。この北京語ですね。普通話。日本語、日文。韓国語、韓文。英語、英文。フランス語、法文。ドイツ語、德文。スペイン語、西班牙文。OK、続きましょう。イタリア語、意大利文。ポルトガル語。これ、カタカナ難しいですね。ポルトガル語、葡萄牙文。オランダ語、今僕勉強している。ホラン文。ロシア語、韓文。下、アラビア語、阿拉伯文。タイ語、法文。ベトナム語、越南文。OK？ 例えばこの例で練習しましょう。私、広東語を勉強する。我学廣東話。ドイツ語は学びません。勉強しない。我唔學德文。フランス語を学びますか？你學唔學法文啊？英語話せますか？你可唔可以できますか？講話す。你可唔可以講英文啊？ OK。I learned Cantonese English and Dutch. OK。
OK、続きますね。会話の練習、一緒読みましょう。1番。你學唔學廣東話啊？勉強する。我學廣東話。下。你學唔學英文啊？英語勉強しますか？我唔學英文。英語は學ばない。我學法文。フランス語學びます。你可唔可以講法文啊？フランス語できますか？可以。I can できる。少少が少しだけ。OK、これ言語名まとめ。もう一回読みましょう。OK、一緒読みますね。廣東話、日本語、日文、英文、德文、意大利文、荷蘭文、阿拉伯文、越南文、比較話普通話、韓文、法文、西班牙文、葡萄牙文、俄文、泰文。OK、これ練習クイズ。例えば英語学ぶと言いたい。我學英文。2番目。ドイツ語を学ばないと言いたい。我唔學德文。フランス語學ぶと聞きたい。你學唔學法文啊？広東語を話せるか聞きたい。你可唔可以講廣東話あ？大丈夫ですか？今日はちょっと早いですね。OK、anyway、見てくださってありがとうございます。もし質問あればぜひ、メールで来てください。また次のレッスン会いましょう。OK、再見。